どうも皆さんこんにちは。今日もね、なんか周り人いっぱいであんまりでっけえ声で言われないね。変な人だと思われる多分。今日も一旦海で泳いできたんだけども、なんかこうゆっくりと寝転がったりしたいなと思って岩場から退散して無料のキャンプ場の方に来ました。今日はちょっとカラス貝、紫以外とかムール貝とは違うのかな。これ取ってきました。こういう感じの貝です。あんま綺麗じゃねえな。こういう感じのね、ちょっと取ったよね、プチって。これでちょっとご飯炊いてみようかなって。ちょっと市販のムール貝と違って汚いんで、茹でで身だけ入れようと思います。なんだっけこれ、パプリカが甘くて、うめえな。カラス貝やってみますか。一応この汁も言わずにちゃんと
熱い。あです。ない。あれがない。火力調整難しいから不便な。多分定義だと思う。ちょっと水大型かもな。パエリアっぽい何か。
水分多かったな。あんま作ったことないんで加減わかんないんで。あ、ちょっと焦げてるね、やっぱり。おし、じゃあちょっといただきます。あか。あ、うめえ。炒めてから半分に入れて炊いちゃえばいいかな。味はすげえいい感じ。だし、やっぱ出る。貝の汁もいるのにちょっとしょっぱいね。こっちさん。うん、前回の炊き込みご飯より美味しかったかも。やっぱ貝の出汁入れるのがやっぱりいいんだね。パエリアではないけども近いような。もうちょっと勉強してもうちょっとこうパエリアっぽくできるようにしてみます。でも自分火曜日から連休に入れるのかな。3連休天気どうだかわかんないけどね。久々の焚き火フライパン。この焚き火ごとくがこれ買ってはいいけど今回初めて使いました。ずっと前に買って一回も使ってなかったっていう。まあないばなくても大丈夫なんだろうけどね。柔らかいんだよな。ふにゃふにゃってなんか中空みたいです。